A クラス会議通訳者がこっそり明かす中学英語で話せるようになる6種類の口癖。元上智大学英語学科教授井上久美。すごくシンプル、すごく洗練された、しかもすごく魅力的な英語が口から出てくる本。お金と英語の非常識な関係、著者神田正則氏、激賞。著者がこれまでに通訳したグローバルリーダーたち、クリントン、ガンジー、メージャー、グリーンスパン、モーガン・フリーマン、ジュリー・アンドリュース。ネイティブ英語なんて真似るな、これで通じる、これが効く。 I've had it. もう我慢できない。 You're touched. 感動した。 Get real. 目を覚ませ。 I can't go on. どうしたらいいの？ Keep it up. その調子。 I was there.分かってる。 Why not? なぜダメなの？ Chapter 5。 人生は素晴らしい。喜びの表現集。口癖1。嬉しさも多種多様。この章には喜びのシンプルな表現を集めました。あなたは自分の気持ちを素直に表現することができますか？グローバルビジネスの世界や国際会議の場でも、建前より本音で真剣に語り合うことによって進展があるものです。最後に人を動かすのが、結局、人の気持ちや熱い思いだからでしょう。それが30年以上にわたって会議、同時通訳者を務めてきた私の実感です。ただ、日本人は照れてしまうため、喜びを表現できない場合が結構あります。欧米では喜びを素直に表現するのが当たり前なので、喜ぶべきシーンで喜ばないことで、コミュニケーションがスムーズにいかないケースもあります。さあ、英語で素直に自分の気持ちを表現してみましょう。気分がすっきりしますよ。日本語では言いにくい表現も英語なら大丈夫。その日、嬉しかったことを思い浮かべ、身振り手振りを交えて口に出しましょう。人間の脳は自分が発生した言葉に強く反応します。この美しい言葉は、きっとあなたの脳の栄養になります。I feel so good! 気分は最高! So? と、good!をゆっくりと気持ちを込めて発音しましょう。 So good! と目をつぶって心地よい感覚に包まれましょう。 I feel great! 気分は最高! Great! は思いっきり明るく元気いっぱいに発音しましょう。気分爽快になります。I'm so happy for you. 本当にハッピー。 So? と Happy? をゆっくりと気持ちを込めて発音しましょう。 For you がつくと
相手に対してよかったねと声をかける表現となります。 How nice。 よかったね。喜びを素直に表しましょう。一言一言に心を込めてゆっくりと発音します。人の喜びを分かち合う時にも使えます。 Lovely。 素敵。よくできたねという意味の褒め言葉としても使えます。イギリスでは男性も使う表現ですが、アメリカでは女性的な言い回しとされます。 Fantastic。 素晴らしい。夢みたい。ファンタジーの世界に足を踏み入れたかのように夢心地。 Fantastic とたをゆっくりと強調して発音しましょう。 Wow。やった。感嘆を表す言葉。感動して言葉が見つからないときにはこれで十分。ゆっくりと幸せ気分に浸りましょう。 Perfect。 完璧。人前で言うのは照れくさくても、一人のときには堂々と言えるでしょう。ファッションやメイクが決まったときにも使えます。Excellent。 素晴らしい。成績だと優の意味。嬉しいとき、うまくいったとき、ついているとき、自分自身に優をつけてあげましょう。 Beautiful。 素晴らしい。 Life is beautiful。人生は素晴らしい。生きる喜びを体全体で感じ表しましょう。ゆっくりと発音し、美しさに包まれましょう。 Marvelous。 素晴らしい。 Marvel とは驚くべきことや不思議なことの意味。嬉しい驚きに満ちた表現です。イギリスでは男性も使う表現ですが、アメリカでは女性的な言い回しとされます。 Right。 やったー。その通りと相槌を打つときにも使う言葉です。嬉しいことがあったときに、そうなんだよ、やったーという意味で使えます。自分自身を納得させる効果があります。 I'm so glad。 すごく嬉しい。素直に喜びを表現しています。 So にアクセントを置いて発音すると、嬉しさが強調されます。 I was for a moment lifted to a better place。 その瞬間、天にも昇る気分だった。 A better place とは天国。天国の存在を信じていない人は、どこか素敵な場所を想像してみましょう。例えばシャングリラ、理想郷。 It's surreal。 シュール、超現実的だ。現実に起きているとは信じられない、まるで夢を見ているかのような出来事に対して言います。憧れのスターが突然目の前に現れて、あなたに話しかけました。嬉しいけれど、嘘でしょと信じられない心境を表すのにぴったりの表現。